今回はチェンソーマン105話灼熱で、新たに分かったことを解説していきます。この動画はチェンソーマンのネタバレを含みます。ぜひ本編を読んだ後にご覧ください。前回の104話で、自分がチェンソーマンであることを、カミングアウトしたデンジですが、それに対して朝は、チェンソーマンが自分で正体をばらすはずがない。チェンソーマンのファンを名乗り、チェンソーマンのシャツを着ている人間が、チェンソーマンだったらダサすぎる、とその告白を全く気に留めていません。実際のところ、デンジは本物のチェンソーマンですが、デンジの頭のネジが飛んでいるせいで、バレようとしても逆に信じてもらえないという、面白い展開を見せています。さすがに目の前でチェンソーマンに変身したり、その変身を解く姿を見せれば、確実に信じさせることは可能だと思われますが、おそらく正義の味方がうっかり正体を知られてしまったという展開が、最もモテに繋がると意識しているためか、このような方法は今のところは見せる様子がありません。このようにダサさを理由に、デンジの告白を信じなかった朝とは対照的に、夜はデンジの発言を鵜呑みにしており、屋上から離れていく朝を引き止めようとしていました。悪魔は人間よりも嗅覚が鋭く、第1部のストーリーでは、マキマがデンジと初めて会った際に、人でも悪魔でもない匂いがすると、デンジに話しかけていました。しかし夜は匂いについては特に触れず、朝に夜ってちょっとバカだよね、と言われたことに対して憤慨します。これはデンジの匂いが普通でないことが分かっていたら、不自然な動向であり、仮に匂いに気づいていた場合、そのことを引き合いに、自分がバカではないことを証明するでしょう。この点については前回のストーリーで、戦争の悪魔がチェンソーマンに食べられて弱体化してしまった過去を、夜が明かしており、この弱体化で嗅覚まで鈍くなった可能性はありそうです。また過去のストーリーにおいては、サメの魔人ことビームが、レゼが武器人間化したタイミングで、あの匂いは爆弾の悪魔だと、即座にその正体を見破っていました。そのため人間状態のデンジからは悪魔の匂いが、あまり感じ取れないといったこともあるのでしょう。しかしながらこのような姿を見せる夜は、第一部で登場したパワーのように、どこか抜けていて可愛さが目立ちます。朝にはバカと一周されたものの、実際にチェンソーマンであるデンジもバカなため、なぜか夜の読みが正解しており、普通の思考力を持つ朝が真実に気づけないという、非常に面白い展開を見せています。このように朝と夜、それぞれのキャラクターが際立ってきていますが、いずれ開催されるであろう、チェンソーマン第2部の人気投票で、朝と夜のどちらが高順位になるか、ぜひ皆さんの意見を教えてください。その後夜は、デビルハンター部への入部条件を満たすために、放課後は悪魔を探そうと朝に提案します。ちなみにデビルハンター部への入部条件は、1週間以内に悪魔の死体を持ってくるというものです。夜がもう少しで入部できなくなると言っていることから、朝が吉田博文や言うことであってから、もうすぐ1週間が経とうとしているのでしょう。しかしそんな夜の提案は、足を負傷した優子のお見舞いに行くから無理と、朝にあっさり断られます。すると夜はやる気がないなら殺してもいいんだぞと、朝に言葉だけの脅しをかけ、そもそも朝はチェンソーマンをどうやって見つけるのか考えているのかと問いかけます。その質問に対して朝は、学校に悪魔を呼べば出てくるんじゃないと答え、夜は朝の答えに納得した上で、でもどうやって学校に悪魔を呼ぶんだと返します。その質問に対して朝は、自分はバカで思いつかないから夜が考えて、と返答し、夜を黙らせることに成功しました。こうして静かになった夜に対して、こいつ飼いならせるんじゃ、と思考を巡らす朝ですが、実際に夜は初登場以降、どんどんその天然なキャラクター性が目立ってきており、そんな朝の思考にも納得感が生まれています。ここで夜の目的について振り返ると、チェンソーマンを殺し食われた核兵器を取り戻すこと、が第一の目標で、ひいては人々の記憶感情から自分の名が失われ、消失することを防ぐというのが最終的な目的だと考えられます。朝の脳を半分残しているのは、その目標に近づくための手段であり、朝と親しくなるために残しているわけではありません。そもそも悪魔は基本的に人間を忌み嫌う存在であることが、過去のストーリーで解説されており、このように実はちょろい朝の味方とミスリードをして、最終的には朝を簡単に切り捨てて、悪魔らしさを見せる展開もありそうです。こうして朝はコウモリの悪魔の影響で、足を怪我してしまった優子のお見舞いに、お土産のジュースを持って向かいます。するとテンションの高い優子が、朝をチェンソーウーマンと呼んで出迎えました。
そして朝にも椅子に座ることを勧め、綺麗な夕日を見ようと誘いますが、このシーンでは朝の来訪前から、椅子が2脚あることが確認できます。その後の会話で優子は、クラスで話す人はいるけど友達はいなかった。実際にお見舞いに来たのは朝だけと発言します。そのため事前に用意された椅子は、朝が来てくれることを予想したものだったのでしょう。こうして朝と優子の二人ともが、極端に友達が少ないいわゆるコミュ障なキャラクター、であることが判明します。その後朝が沈黙に耐えかねて優子に話しかけると、優子は絶対に人に言えない秘密を共有しようと、朝に持ちかけます。朝は、田中先生や委員長を夜と共に殺したこと、戦争の悪魔である夜と体を共有していること、などを振り返り、人に言えない秘密の大きさを考慮して、人に言えない話が多すぎると前置きし、朝の言える限界の秘密であろう。小学校の頃におもらしをしたものの、汗と言い張ってごまかした話を明かします。すると優子は大爆笑し、動いたせいで足が痛いと言いながら、涙を流して笑います。実際に怪我した状態で爆笑すると、変に力が入る関係で痛みが増すため、これはかなりリアルな描写です。すると優子は、そんなの聞いちゃったら、言えない話をしなきゃいけないじゃん、と前置きをして、朝に対して昨日人を殺した秘密を共有します。すると朝はこれを冗談と受け取り、なんで、と返すと、優子は生活保護をもらってたのにパチンコ行ってたからと、その理由を説明します。その後わずかな沈黙を挟むと、朝の顔からはそれまで薄く浮かべていた笑顔が消え、思考停止の状態となります。そして朝は改めて、嘘でしょと優子に問いかけると、優子は日が陰ったことで、不穏な空気が立ち込めた顔で、見ると返します。重ねて裏庭に死体あるから見ると、再度問いかける優子からは、確実に実行したことがわかる凄みが溢れていました。また朝と秘密を共有したことで、これで親友になったよね、という優子の描写は、チェンソーマン独特の狂気を強く感じさせる演出です。続けるようにして優子は、コウモリの悪魔に襲われた後に正義の悪魔と契約した、と朝に告白します。この告白に対する朝の返しから、許可なく悪魔と契約するのが犯罪であることがわかりますが、正義の悪魔と契約した優子は、正義は法の上にあると考えているようで、強気に大丈夫だよ、と言い切りました。この様子から、生活保護の人を殺したことも正義のためだから大丈夫と、本気で信じていることがわかりますが、こうした根本的な倫理観の変化についても、正義の悪魔の影響かもしれません。これまでのストーリーで優子は、いじめられていた朝を助けようとしていますが、その際も助ける対象の朝の気持ちはどうでもいいと、その考えを明らかにしています。このまっすぐな発言に、読者と朝は心を打たれたわけですが、まさかこの発言が優子の持つ独善性と、己の正義を貫くサイコパス性へと発展するとは、誰も予想しなかったでしょう。こうして朝は優子の衝撃の告白に動揺し、優子の顔をしっかり見れなくなったことが、不自然に優子の目が描かれていないコマに現れています。ここで優子が契約した正義の悪魔は、第2部のストーリーの序盤に登場しており、朝が夜に体を取られるきっかけとなった悪魔です。今回のストーリーでは、そんな正義の悪魔と契約すると、自分の正義が力になる、人の考えていることがわかるようになる、という2つの能力が得られることがわかりました。ここで各能力について、少し詳しく見ていきましょう。1つ目の自分の正義が力になるについてですが、これは契約者が正しい正義のためと考えていることや、またその考えに対する強さが自分の力として反映されるようです。優子は、人の気持ちはどうでもいい自分が正しいと思ったことをする、という独善的な考え方をする人物であるため、朝は優子のそんな考えに勇気をもらっているものの、優子が正義の悪魔と契約したことで、もう朝がどれだけ説得しても無駄、というのが逆説的に分かってしまいます。またここまでは少し押し付けがましい優しい女の子だった優子でしたが、正義の悪魔と契約した影響なのか、自分の正義を実現するために人を殺す、狂気の人物となってしまいました。そして二つ目の人の考えていることがわかるについてですが、実際に朝が人に言えない秘密を話していないにもかかわらず、それを優子が把握していることから、人がその瞬間に考えていることがわかる能力、と見てよいでしょう。この正義の悪魔の考えていることがわかる力は、某国において正義の名の下で監視諜報活動をしたり、
ネット上で歪んだ正義感から個人情報を暴いて晒す特定犯が生まれ、社会問題になっていることが起因していると考察できます。また優子に先立って正義の悪魔と契約していた委員長も、田中先生が隠していた朝への気持ちを、この能力で把握したことがわかります。それにしても秘密の共有を朝に持ちかけて、朝が抱える秘密について思考を巡らさせることで、そのタイミングで正義の悪魔の力を使用して、秘密を掌握するという手腕は、恐ろしいほど鮮やかです。過去に優子は、良いやつすぎるから死ぬと、多くの読者が予想していましたが、これまでとは全く違う形で、濃厚な死亡フラグを立てたことは衝撃です。また仮に優子がデンジと出会った場合、デンジはすぐにその正体がバレてしまうため、どのような展開が描かれるのか期待してしまいます。また正義の悪魔についてですが、第2部の1話目にて戦争の悪魔との戦いに負けています。しかしながらこのタイミングで死んだのは契約者の委員長のみで、正義の悪魔の本体は死んでいなかったようです。これについては第1部のストーリーにおいて、秋が呼び出した狐の悪魔が、侍ソードに切られた描写がありましたが、狐の悪魔の本体は京都におり、狐の悪魔自身は死亡しませんでした。他にも狐の悪魔と契約していた秋の先輩がレゼに殺されたものの、他の契約者に力を貸している様子が描かれていることから、契約者の死が契約している悪魔そのものに影響を及ぼすことは、一部の例外を除いてないようです。一部の例外は石の悪魔が闇の悪魔によって、自身の攻撃を跳ね返されて契約者ともども死んでしまった場面ですが、これは地獄という特殊な場所で起こったことであり、またこの攻撃は超越者である闇の悪魔によるものでした。また朝の学校の生徒が次々と悪魔と契約していることから、吉田博文が語っていた空き教室にいると噂の悪魔が、正義の悪魔である可能性も高そうです。戦争の悪魔と正義の悪魔は対比構造にも取れ、第2部を通じて登場する強敵になるかは不明ですが、その脅威を防ぐにはいち早く本体を倒す必要があります。ここで過去に正義の悪魔と契約した委員長について振り返ると、その主張は地に足がついていない不安定なものでしたが、契約者の正義が力になるという設定が明らかになったことで、あの姿が委員長の正義の形だったと考察できます。そもそも委員長については、正義感が特段強い描写もなく、田中脊髄剣にて瞬殺されましたが、優子は契約前から、いじめられている朝に手を差し伸べるほど、まっすぐで正義感の強いキャラクターとして、描かれていました。契約者の正義が力になるという設定から、他人がどう思うと自分の正義を貫く優子は、委員長よりもずっと強い力を持っていることは明らかです。そんな優子に対して、少なくとも現時点では強い力を持たない、朝と夜がどのように対応していくかに注目です。また今回のストーリーでは、優子は他人の気持ちが理解できないため、これまで友達と呼べる人間がいなかったことが判明しました。この点については、いじめにあって靴なしで学校から帰ろうとする朝に対して、カタカタの靴を押し付けて返して、と言いながら走るなど、人の気持ちはあまり気にしない性格である描写はもともとありました。朝はそんな優子に救いを見ましたが、優子自身は自分の性格に悩んでいたと考察できます。そして朝が優子を特別と思うように、優子も朝を特別視していることもわかります。友達になってしまったばかりに、狂気に走ってしまうその姿を描く展開は、まさにチェンソーマンという作品の得意さを、強く表していると言えるでしょう。また今回の二人が椅子に座った場面では、朝は当初から少し足を開き気味で座っており、秘密の公開後に全身が映った時には、さらに足を開いて男性のように座っていました。また朝と対照的に優子は、膝を閉じて片側に足を寄せる、女性らしい座り方をしています。この座り方の違いですが、一般的には足を開いている人は開放的な性格をしており、一緒に座ってる人に対して心を許している状態であるとされ、また足を閉じている人は、心を許していない状態であると言われます。そしてこの座る姿勢は二人の性格の大きな違いを示しているとも取れ、だらしなく寛容な朝、そして、行儀がよく頑固な優子、を示しているとも考察できます。つまりこの場面では、二人の対照的な性格とともに、朝は優子に心を許しているものの、優子は朝に心を許してはいないことを、象徴的な扉とともに描いた一コマと言えるでしょう。
ここで次回の展開について少し考察してみます。優子は、いじめをなくすから明日は朝ちゃん学校に来ないで、と伝えていましたが、この発言から、優子がいわゆるスクールシューターになることは明白です。スクールシューターとは、コロンバイン高校銃乱射事件に代表される、学校での銃乱射事件の加害者のことで、この事件においてはいじめを受けていた生徒が、いじめの加害者生徒を銃乱射によって殺害し、最終的に銃を乱射した生徒自身も銃によって自殺したショッキングなものでした。この後のストーリー展開としては、朝が学校に悪魔を呼べばチェンソーマンが出てくると発言していることから、優子が何らかの形で影響して学校に正義の悪魔が権限、デンジことチェンソーマンが優子を討伐、親友である優子をチェンソーマンによって殺されたことで朝が月光、という流れで、夜のチェンソーマンを倒すという目的に、朝が当事者意識を持つ契機になるといったものや、もしくは先ほど紹介したコロンバイン高校銃乱射事件を、モチーフにした展開により、優子の命に自ら幕が下ろされるといったものが予想されますが、結果的に優子が命を落とす結末は避けられそうにありません。今回のストーリーでは出番のなかった吉田博文が暗躍して、このような展開を阻止する流れも予想できますが、第1部でのメインキャラクターの死者数を考慮するとその確率は低いでしょう。またこれまでのストーリーでは、チェンソーマンことデンジに、トロッコ問題が投げかけられる展開が描かれましたが、今回はそんなトロッコ問題が、たった一人の友人か、大勢のクラスメイトか、という形で朝に降りかかることは確定的です。今回の優子のように読者の予想の遥か上を行く展開が魅力の本作ですが、ぜひ皆さんの予想する展開や考察をコメント欄で教えてください。以上、最後までご視聴ありがとうございました。次回第106話は、アニメチェンソーマンの第1話と同時配信となります。それでは、また次の動画でお会いしましょう。